てないじゃん、押したら。やばい、崩された。それならボール見えないでしょ。言えないよな。終了。はい、次行こう、次。もう今まで言ってない、まだ終わってない。勝手に終了とか言って。終了って言ったじゃん、マジで。はい、いいよ。次。